ジョリジョリ写真集が出ます。イエイ。はい、4年間中村が藤田一奈さんを撮って5つの桜のシーズンから始まる写真集を発売します。はい、タイトルはジュリジュリー、あの意味はね、可愛く綺麗な、綺麗な可愛いというね感じで、写真というのはね、僕がずっとテーマで撮ってきたのは可愛いからば何でもありというテーマで撮っています。風景写真であったりとか、ホテルの写真であったりとか、花の写真であったりとか、他の写真の要素も凝縮してポートレートとして封じ込めてます。光を感じるポートレートね、そういう意識でも撮ってますし、はい、動きのあるポートレート、風を感じるポートレート、海や山、北海道から九州まで行きましたね。はい、道トリップでね撮った写真も結構入ってますので、紙媒体というねプリントした写真ということもご覧いただけると思います。はい、あ、そうそう、標準レンズでね結構撮ってるんですよ、中の写真を見直すと。他のジャンルを撮ってる方にもねヒントになるものがありますし、もちろんポートレートを撮ってる方は普通のポートレートではなくて、日本の四季をテーマとした街角ポートレートと風景ポートレート、絶景ポートレートという要素も入っています。あとはモデルの方もね、結構藤田一奈さんファッションセンスがね非常にコーディネート高くて、撮影用の撮影衣装ですとかポーズの勉強にもなるので、もちろんポートレート撮ってる方のポーズを、ね、モデルさんに伝えるヒントにもなると思います。ポイントはやっぱり時間帯も朝昼晩、天候も晴れの日、曇りの日、雨の日もいろいろなシチュエーションで撮ってるので、そこもを楽しんでいただけるんじゃないかなって思うので、そこがポイントです。で、今回の写真集は、写真集単体もあるんですけれども、 DVD 付きのものがあります。そちらですとロケ動画をねちょっと挟みながら、いろいろなシチュエーションの説明だとか、その写真についての解説もしてますし、一奈のメッセージも含まれてますので、DVD 付きの方が、おそらく内容も含めてね、より深いものをこう感じていただけると思います。はい、ということでね、結構追い込んでます。追い込みをねしたポートレート写真集であり、風景写真集であり、日本の四季の写真集ですので、皆さんよろしくお願いいたします。